エミリン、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 チャンネルさあ始まるよ。こんにちは、エミリンことばつエミです。今日なんですけれども、急に雨が降ってきたと思って急いで傘を買ったら、傘を買った瞬間に雨が止みました。エミリンことばつエミです。我ながらめっちゃかわいそう、我ながらめっちゃかわいそうです。で、今日はもう見ていただいたら分かる通り浅草寺ということで浅草にやってまいりました。イエーイ、片手拍手、イエーイ。ちょっと前にね、浅草食べ歩きの動画を出したんですけれども、それが結構好評で、やっぱ浅草って観光地だからさ、皆さん行く機会も多いと思うので、その時の参考になりますとか結構言っていただけたので、浅草は私あんま知らなかったんですけど、食べ歩きフードがめちゃくちゃ多くて、前回行っただけで本当全然食べきれないぐらい、もっと食べてみたいフードがあったので、今日はリベンジです。しゃっ、楽しもうと思います。でも今回はまあ日帰り浅草ぼっち旅行ということで来たんですけれども、日曜日なのでめちゃくちゃ人が多いのと、なんか今日イベントやってるのかな、なんか屋台みたいなのが出てて、すごく人がにぎわっています。いいですね。とりあえず今もうお腹ペコペコの、朝から何も食べてませんっていう状態できたので、早急に食べ物をハントします。変なこと言うんですけど、雨降ってほしくないけど傘買っちゃったから、そういう意味でちょっとだけ降ってほしい、傘買ってよかったってちょっとだけ思わせてほしい。マジ、もうこれ本当こっちのわがままで申し訳ないんだけれども、ちょっとだけ、なんかまあ傘買って意味はあったよねってこちらに思わせるだけの雨量だけ少しだけ降っていただけたら助かるけど、でも、まあ、根本降ってほしくないから、ちょっとの雨量でお願いしたい。無理だよね、すいません、なんかすいた、何食べよう。とりあえず人がすごいです、この仲見世通り。いやでも楽しいよね、活気がある方が楽しいよね。私やっぱこの食べ歩き系 YouTuber をしてるとさ、コロナ禍の時とかも知ってるからさ、すごい今嬉しい気持ちになります。ありがとうございます、活気が戻ってきてこの街に。はい、というわけで浅草1品目、とりあえずなんか行列ができている焼き団子のお店を見つけたので、早急に行ってみようと思います。この旗の時点でなんかもういいよね、かっけーってなる。いろんな味があってテンション上がります。店内でお団子も焼いてますね、美味しそう、いい匂いがしてます、香ばしい。はい、というわけでみたらし団子をゲットしました。ちょっと美味しそうすぎません？久しぶりに出会ったこんななんか完璧な美味しそうなみたらし、焼き加減といい、たっぷりのタレの感じといい、なんか光沢感みたいな、でほんのりあったかいの、熱々じゃないの、ほんのりなんか優しいちょうどいいあったかさみたいな感じなの。これはすごい魔性のみたらし団子だ、絶対モテる。魔性すぎっていう言葉が合ってるか分かんないけど、美味しそうすぎ。ちょっと待って、この角度から撮ってもこれ美味しそうじゃない？横から撮ってもいいし、下から撮っても美味しそうだし、上から撮っても美味しそうですよ。では頂戴いたします。うまっ、やばい、足りるこれ水、めっちゃ美味しい。見た目 で十分嘘なの伝わったと思うんだけど、食べてみてさらにうまってなる。焼き目の焦げ加減とみたらしの味付け、でも醤油と砂糖の分量っていうのかな、甘すぎず辛すぎず、味付けも絶妙だし、お団子そのものが美味しすぎる。うん、うまっ。私結構こういう観光地行ったらお団子よく食べるんだけど、歴代お団子ランキング1位かもしれないこれは、ってぐらいめちゃくちゃ美味しい、超美味しい。え、うまっ。秒で完食、ごちそうさまでした。美味しすぎる、これ超美味しい、超好き。次行きます。うまっ、え、うまっ。はい、続きましてこちらもちにゃん焼き、ベビーカステラ専門店のベビーカステラですね。多分もちにゃんって書いてると思うので、にゃんこの人形焼きだと思われます。ちょっとこれはテンション上がっちゃいました、すごい、めっちゃ美味しそう。しかも味カスタム OK だったんで、あの好きな味でカスタードと抹茶とチョコレートでこちらのもちにゃん盛りを作ってもらいました。もちにゃん串かもちにゃん盛りか悩んだんですけれども、まあ、さっきお団子食べたから盛りにしようということで盛りました。はい、手分けでゲットしました、もちにゃん盛りです。言いたくなる言葉だね、もちにゃん盛り。確かにもちにゃんが盛られてます。もちにゃんって何かわいい。頂戴いたします。え、かわいい、多分これがチョコレートかわいい、いただきます。うん、チョコレートたっぷり、中身たっぷりな、めっちゃ嬉しい。うん、本当にもちもち。私ベビーカステラ好きなんだけど、ベビーカステラ界隈の中でもめっちゃもちもち。うん、ベビーカステラめっちゃ美味しい、お餅みたい、もち感強い。これカスタードっぽい、かわいい、いただきます。うん、全部めっちゃクリーム入ってる、
もちもちだし、クリームめっちゃ入ってるし、可愛いし、美味しい。完璧すぎる。なんか、持った感じが重いもん、もちにゃん。抹茶どれだろう。これだ、抹茶か。もちにゃん。抹茶。いただきます。全部めっちゃクリームたっぷり。こんなちっちゃいのにこんなクリーム入れれるって、これ結構たっぷりで、これは普通に相当レベル高いと思う。このベビーカステラとしてのクオリティが。だってめっちゃ美味しいよ。めっちゃ美味しくてすごい語彙力失った。すごい、ね、結構食べたら閉まったので、これ全部食べたら多分お腹いっぱいになっちゃうんで、あとはテイクアウトしようと思います。かわいい。ちなみに現状報告ですが、あれから一度も雨は降りません。いや嬉しいよ、嬉しいことなんだけれども、700円の傘が無駄になってしまったって、どうしても自分が自分の中で認められなくて今苦しんでます。うわ、700円。はい、続きましてこちらの安心屋さんというところのザージーパイをいただきます。ここのザージーパイもすごい美味しくて人気らしいです。というわけでゲットしました、安心屋さんのザージーパイ。もう今ね、ちょうどありがたいことに揚げたてで、揚げるまで2分待ってくださいって言われたぐらいの、多分出来たてほやほやなんで、熱々で、今実はこうやって持ってるのもめちゃくちゃ耐えながら持ってるぐらい熱いです。ただこれはもう幸せな熱さなので頂戴いたします。え、でかテンション上がる。めっちゃ熱い。しかもガガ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 ガハート型じゃない。うんまっ。え、言っていい？めっちゃ美味しい。こんぐらい声低くなるぐらいめっちゃ美味しい。うまっ。炊けたて熱々、衣サクサク、中はジューシー。この台湾のやつ、私なぜめっちゃ好きかというと、やっぱ鶏むね肉っていうのがいいよね。あっさりむね肉をスパイシーながっつり味付けにしてるっていう感じがちょうどいい。おいしい。やばい、今気づいたことがある。今日何も飲んでない。もちもちの団子食べて、もちもちのもちにゃん食べて、サクサクの揚げ物食べて、ノー飲み物だよ。やばくない？ノー飲み物やばくない？ちょっとこれさ、食べても食べてもなくならないから、これ結構シェアしないと無理だと思う。このお店の、ね、飲食スペースみたいなのがあるので、そこで淡々と永遠に食べてるんですけど、食べても食べても全然なくならない。ドラえもんの道具みたいなダージパイ。なんか、まあ、結構食べたなと思ったんだけど、多分まだ4分の1も食べてないぐらいかも。これがダージパイの魅力ですね。しかもこれで700円なんで、これ多分4人ぐらいでシェアできる量だと思うんだね。みんなで食べ歩きフードとして食べるんだったらって思ったら、めっちゃコスパいいかも。今なんかこの男のダージーパイのエリアにハトがいるんだけど、中学生ぐらいの男の子が一瞬ねハト見て、うえって言って、お前ビビっとんかよ、ビビんなよって言って、ビビってないしみたいな、お前ビビってるやんハトに、ビビってないしっていう中学生男子のノリみたいなのを久しぶりに見て、あったかい気持ちになりました。ハトにビビってるかビビってないかで盛り上がれるのってマジでこの年齢だけだと思うから、尊いし、そのノリ大事にしてほしいなと思いました。大人になったらできないからさ。眩しかった、そんなんあったなみたいな。はい、喉が渇いたのでこちらのお店で抹茶飲み物、何かしらの抹茶飲み物を買わせていただきます。すごい抹茶がくるくるしてます。ここで抹茶の粉を製造しているのでしょうか。おそらくそのような気がします。はい、というわけでゲットしました、抹茶ラテ。この一番下のハートだけピンクの色が塗ってくれてるのが優しいです。頂戴いたします。抹茶混ざるとこ取りたいんだけど、ちょっと難しそう。未だにやっぱ一人撮影の限界を感じる日が多々あります。今この状態でストロー回してくれたら抹茶とミルク混ざるとこ取れるけど、それは今回は難しそうです。残念。頂戴いたします。うまっ。めっちゃ好き、めっちゃ好き。抹茶の濃さによって合わせれる1濃い、2濃い、3濃いって書いてあって、3濃いが一番濃いですよみたいな感じで、あ、私1濃いにしたから多分これなんですけど、2濃いにしてもよかったかも。ちょっとひよって、めちゃくちゃ濃くて苦くて飲めなかったらどうしようと思ってあれしたんだけど、これ何、これなんかついてない。私これダージーパイのカスな気がする。そうだけど結構あっさりめの抹茶で美味しい。美味しいけどこれ3濃いでよかったかもな。でも味めっちゃ美味しい。
でもいちごで十分かも。なんかすっきりさっぱり飲める感じ。うまっ。めっちゃお抹茶味を感じる。お抹茶味、お抹茶味って可愛くない？なんかひらがなで書いてほしい、編集者さん。お抹茶味可愛い。え、お抹茶味って呼んでくれない？私のことこれから。これ大松恵美みたいな。お抹茶味、お抹茶味、略してお抹茶味みたいな。え、私さ、今のところ予定ないけど、もし今後ギャルモデルとして活躍する日が来たら、お抹茶味っていうので出たいかも。ひらめいちゃった。お抹茶味だ。手前で美味しい。なんかもう半分なくなっちゃって悲しいぐらい美味しい。とりあえず次のご飯を半年に行きます。私的食べ歩きのコツは間を空けないことです。間を空けたら満腹中枢刺激されちゃって、あ、お腹いっぱいかもってなっちゃって、あれ思ったより食べれなかったっていうの今までに結構あったので、胃袋とかその満腹中枢に満腹だよって知らされる前に、脳が認識しちゃう前に行っちゃうっていうのがポイントです。知らねえよって感じですよね、マジで。しかもみんなそんな数食べたいと思ってないからさ、食べ歩きの雰囲気楽しめればいいなっていう感じだと思うから。私の場合ちょっとストイック食べ歩きモンスターだからさ、あれなんですけど、ちょっとどうしよう、何食べよう、次決めてなかった。はい、続きまして、かわいい桃中串みたいなやつ見つけたので、こちら行かせていただきたいと思います。はい、というわけでゲットしました。めっちゃかわいいくまちゃん桃中串です。かわいい、超かわいい。しかもおみくじついてるの、恋みくじ付き。もなかもね、このはみ出るぐらいあんこがしっかり入ってます。くまちゃんもなんかかわいい。これはちょっとテンションが上がると言っても過言ではないです。お店の前でいただきます。うん、うん、めっちゃ昔懐かしの安心するもなかって感じで、懐かしい気持ちになる。おばあちゃん家で食べたもなかの味に似てる。あ、てかくまちゃんかわいそうか、早く食べなきゃ。くまちゃん、ハート、いちご、いちご大福か、大福みたいな感じなんだけど、これ全部一個一個違うのもいいですね。うん、ベビーカステラも美味しい。ここのベビーカステラはもちもちってよりは、あのド定番ベビーカステラって感じ。いちご、うん、うん、うん。これ肉汁見てみましょうか。はい、恋むくじの結果は小吉でした。でもこれ、あの他に気を移すと強運を招きますって書いてるんですけど、そらそうでしょこのおみくじに書いてくれなくてもそうですよ。他のように気を移すと強運はもう全人類招くので気をつけてください。いいね、こういうのあるの楽しい。はい、というわけで続きまして、こちらの雷盆チーズメンチをいただきます。このメンチカツ食べたことあるんですけど、めっちゃ美味しかった記憶なので、ちょっと久しぶりに食べてみたくなりました。1年前ぐらいに食べた気がする。時期とか覚えてなくて申し訳ないです。はい、というわけでゲットしましたチーズメンチカツです。こちらもお店の前でいただきます。ここのメンチカツはボール型のメンチカツなので、なんかちょっと他と違っていいなと個人的に勝手に思っております。では頂戴いたします。浅草はね、食べ歩きが禁止なので、お店によってどこが食べれるところかっていうのは決まってるので、お店の前とか、あとお店の中2軒隣に飲食スペース設けてますとか、お店の人の注意を聞いてから食べることをおすすめします。怒られちゃうので。いただきます。チーズたっぷり、お肉みっちり、チーズたっぷりじゃない。うーん、二口目はチーズが伸びる予感。あー、うん、うん、久しぶりこのチーズハットコみたいな感じ。うん、うん、うん、終わりが見えない。これ伸びる、ありがたい。これぞ食べ歩くの醍醐味。うん、うん、こちら、これで完食です。はい、最後に大学芋を買って終わります。ここの大学芋本当にめっちゃ美味しいの。もうビジュからしてね、美味しいって分かってもらえると思うんだけど、あー美味しそう。今日もめっちゃ美味しそう。ツヤツヤのテカテカでめちゃくちゃ美味しそうな大学芋で、大好きなのでよくお土産に買うんですが、今日もいただきます。お疲れ様です。急にタイムスリップして申し訳ございません。あれからですね、私はすぐさま家帰った足でそのままお風呂に入って、これ私が最近よくする手段なんですけど、やっぱそのままお風呂入らないとさ、お風呂入んなくなっちゃうからさ、そのままお風呂に入って頭を乾かして今です。今日結構よくね、なんかしっかりお風呂入りました。
私、まあ、いろんな動画とかでも言ってるんですけれども、基本的に食べ歩きとか、食べ放題とか、爆食とかが大好きなので、食生活は超乱れがちなんですけれども、スキンケアだけはサボらずに気をつけているという自信が結構あるぐらい、スキンケアはしっかりしてるつもりなんですね。でも、しかし、気をつけていても、季節の変わり目の時期って、どうしても、メイクのノリが悪くなったりとか、ファンデの粉が浮きやすくなっちゃったりとか、しちゃうので、どうしてもこの、乾燥対策っていうのをするのがすごい大事だなぁと、常日頃から実感してます、今日この頃。マジで、乾燥って怖い。てか、全然話変わるんだけどさ、この間さ、韓国旅行に行ってきたんだけど、韓国ってやっぱめっちゃ肌綺麗な人多いなって思いました、私。なんでなんだろうね。だからいっぱい韓国コスメとか気になるやつ試すのが超好き。というわけでお風呂から上がったので今からスキンケアタイムです。やっぱりどうしても今の時期、この時期はお肌が揺らぎがちになるから、同じスキンケアをずっと使い続けるっていうのを変えた方がいいらしいっていう話を最近聞きまして、なんか私も肌が揺らぐこんな時期だからこそ、しっかりとスキンケアの見直しをするように心がけています。それがですね、こちらのスキンリメドっていうところのものなんですけれども、じゃじゃん、こちらがもともと日本と韓国のクリニック専売品でウェブ販売を解禁してから一晩で売り切れたこともあるらしいです。で、これがダウンタイムが少なくて美容クリニックレベルと言われてるらしいんですけれども、もともとすごい有名らしくって、美容にすごい詳しいお友達がいるんだけど、その子からすごいいいよっておすすめされてたコスメだったので、で、そのタイミングでたまたま今回ありがたいことにタイアップのお話をいただいたので、しばらくの間使ってみたんですけれども、使ってみたらすごく良かったです。いつもにまして肌治安良くない？肌治安ってなんだろう、肌治安良くない？今回使うのはこちらの3点セットです。ビジュもなんかおしゃれ。レチノール系の商品って物によっては逆に肌荒れしちゃうみたいなイメージもあると思うんだけど、スキンリメドは日本人の肌に合わせて作られたドクターズコスメだし、もともと美容クリニックの専売品っていうこともあって、すごい信頼できます。私結構敏感肌なので大丈夫かなって最初やや不安ではあったんですけれども、実際使ってみたらめちゃくちゃいい感じでした。使い方なんだけど、スキンリメドさんのスキンケアは4日間のサイクルで考えられていて、日によって使うものが変わるから肌にメリハリとか休息を作れるようになっているらしいです。流れとしては、1日目の洗顔後にピールケアセラムを塗って、テクスチャーだけ紹介します。こんな感じで、これを使うとその後のスキンケアがよりしっかりと浸透しているような感じがして、めちゃくちゃ気持ちいいです。で、その後化粧水、乳液、美容液の後にこちらのナイアシナグロージェルをつけます。で、今日は2日目なので2日目のコースを実際に使っていきます。2日目は洗顔した後、化粧水、乳液、美容液の後に、こちらのレチノダーマクリームをつけて、こんな感じのクリームです。ちょっとテクスチャー見せたい、ちょっと多めに出しますね。あえてこんな感じで、こんな感じのテクスチャーです。実際塗っていきます。めちゃくちゃ伸びる。やっぱスキンケアが気持ちいいっていいね。で、最後にこちらのナイアシナグロージェルをつけます。これが肌荒れを防いでくれるクリームらしくって、シミとかを防いでくれて美白を叶えてくれる医薬部外品のクリームとなっております。こちらもしっとりとお肌に馴染んで、しっかりと保湿されているような感じがするので、めちゃくちゃ私好みのクリームです。でもなんかもういい感じじゃない？どうですか？いい感じじゃね。2日目がこんな感じで、3日目と4日目がお休み期間に入ります。洗顔、化粧水、乳液、美容液の後にナイアシナグロージェルをつける。これが3日目4日目になります。レチノールってやっぱ効果が高い分成分も強いから、あえてここの3日目4日目で肌を休ませてあげるっていうのがすごく大切らしいです。で、レチノールの濃度も1から3のグレードがあって、最初に1を使って慣れてきたら2、3ってこうグレードを上げていけるのがすごくいいポイントだなと思ってます。で、私はもうちょっと慣れてきたら次2を使おうと思ってるんだけれども、私の中で肌の調子が良くなってきてるなっていうのをしっかりと感じられてるっていうのもあるので、いつか3のグレードまで行きたいなみたいな、スキンケアを使い続ける楽しみみたいなのも自分の中で最近できてきました。まあ、今回スキンリメドさんは2週間ぐらい使わせていただいたんですけれども、しっかりと肌の見直しができたのか、肌にハリとツヤ感が出てきて、ゆで卵みたいな裸になりました。すっぴんで結構このクオリティは自分の中でめっちゃ肌の調子いい時って感じなので、さすがスキンリメドさんって感じです。
化粧のりも実際すごく良くなったので、美容クリニックに行かなくても、お家で美容施術レベルのスキンケアができるっていうのが、スキンリメドさんの良さだなと思っております。一式を全て買うのは結構お金かかっちゃうと思うので、これを買っておけばお肌の治安が守れるんじゃないかなと思います。でですね、今回スキンリメドさんがエミリンチャンネル特別のキャンペーンを用意してくださいました。うわーい。ドクターズコスメっていうと皮膚の専門家が監修しているから正直お高くて手出しづらいなって思う方も多いと思うんですが、今回視聴者さんのためにかなりお値段も頑張ってくださったみたいで、スキンリメドのこの3点セットが通常価格 12,320 円のところ、エミリンチャンネルの概要欄コメント欄のリンクから購入していただきますと、スキンリメドの3本セット2ヶ月分が定期初回で3900円です。まさかの8420円オフでございます。ちょっと優しすぎます。拍手。皆さんもお手を拝借。さらに先着400人限定でエミリンチャンネルの超特別コラボセットも作ってくださいました。それがこちらのセット内容になります。この3点セットに加えてこちらのサシェもセットに含まれているそうです。もともとクリニック専売品だったものがこの価格で買えるのは本当にありがたいなと思います。400個を超えるとこのキャンペーンじゃなくなってしまうので、ぜひ概要欄コメント欄から購入してみてください。というわけで今日は最高に楽しい一日でした。明日はもっと楽しい日になるといいよね、ももたろう。そうなのだ、ひき。楽しい日になると言っても過言ではないのだ、ひき。今日紹介したセットの詳細は概要欄に載せておくので、ぜひゲットしてみてね。以上、エミリンチャンネルでした。速やかにお風呂に入ることに成功したので、今日はおとなしく寝ようと思います。おやすみなさい。すやー。